なぎです。いらんメールばっかり来やがって腹立つな。何がいい1000万7億円当たったじゃん。そんなメールばっかり来やがって、ほんまに老人を騙そうとするメールに皆さん注意しましょう。ほんま腹立つな、ほんま。次はやっぱりまあスタダンでワンピーの G スポット行きます。いえ、まあ俺も自分で老人で認めて終わりやな。まあまだ老人ないよって言いたいな。まだ老人じゃない60は。多分本当の未来なんて知りたくないとあなたは言う。いわく曖昧な世間なんて無情の愛ばかり。笑う人生にビジョンなんておよしなさいとあなたは言う。ミルクいっぱいの種をまいて人目に見るばかり。切ない男と女がちょいと雪吊りの雨降らし合う。浮世は舞台、めけめけの世界。あれはマンペイのビッポディスポディスポ。真夜中の森を抜けてたどれば自由の道。それがマンピのディスポディスポディスポ。たとえ君が釣れなくても永遠の夏のメロディ。芥川龍之介がスライを書いてお伝えが上手とほだいたという。僕は別品な美女を抱いて宴に舞うべかり。家紋情熱や美談なんてろくでもないとあなたは言う。多分本当の未来なんて空っぽの世界。悲しい男と女が今日は暗闇で綱渡り。ああ浮世は舞台、街人はこうない。やがてマンピーはジュークボックス、ジュークボックス、ジュークボックス。湖に赤いバラを捧げた愛の人だから。マンピーはジュークボックス、ジュークボックス、ジュークボックス。君と濡れた貝を拾う灼熱の恋のメロディー。夏は試しだってイエロー、ライライイエー。あれはワンピーのジースポット、ジースポット、ジースポット。マロニエの味が染みる孤独でブルーな場所。それがワンピーのジースポット、ジースポット、ジースポット。たとえ君が釣れなくても永遠の夏のメロディー。星よ砂よ涙の日よ灼熱の恋のメロディー。マンピーの G スポットサダンでした。こんなもいいね、ナギでした。いいね押してね、できたらまた遊びに来てね、登録してね、See you。